よー、カチッコチャコバはタイポンです。それでは FIFA19 体験版の方をやっていきたいと思います。今回は新しくね、FIFA19 から追加されたタイミングフィニッシュ、シュートボタンを2回押してシュートを放つというこの仕様についてちょっと話していきたいと思うんですけど、体験版をやってね、俺初めて知ったんだけど、タイミングフィニッシュっていうものね、オフにできるんだよね。オンオフっていうのがあって、ちょっとキックオフでここ見てみようか。はい、三角ボタンを押してここですね、タイミングフィニッシュ、オンオフ、オンオフっていうのができて、オフにできんのって俺思ったの、これ見た時。そしたらなんかオンラインとかでさ、このタイミングフィニッシュオンにしてる人なんかちょっと不利じゃねって思ったんだけど、だオフだと普通に1回星を1回、今従来通りの FIFA みたいな感じでシュートを1回押してシュートバーンって打つみたいな感じでなんのかなと思ったら、これ違かったですね。俺もちょっと勘違いがあって、まあ、結構これ勘違いしてる人いて、今必死にタイミングフィニッシュね、練習してる人いっぱいいると思うんだけど、まあ、練習しなくていいっていうわけじゃないんだけど、まあ、別にそこまで練習しなくてもいいのかなって、思いましたね。これなんでかというと、まずこのオフの場合、普通に従来通りの FIFA、シュート1回押し、ポンでシュート打てると。で、オンにすると、そのオフのこのシュート1回ボショータンプラスアルファでタイミングフィニッシュっていうものがつくよっていうことなんですよ。だから簡単に言うと、別にタイミングフィニッシュオンにしてシュートボタンを1回押すだけでも、このオフにしてる時とオンにしてる時のその精度っていうのは全く変わらないよっていうことですね。まあなんで多分基本的にこれみんなタイミングフィニッシュオンにしといた方が一応いいんじゃないかなと俺は思いますね。で、練習もしといた方がいいと思う。で、なんでこれだとなんかちょっとタイミングフィニッシュ別になんか別にいらなくねみたいな感じになってると思うけど、実際タイミングフィニッシュでいい感じにグレートタイミングとかパーフェクトとか行くと、シュートの弾道とかが、まあ、かなりえぐいんですね。普通のシュート1回押しの1回押しのシュートとはもう比較できないぐらいすごいシュートを打つんですよね。なんで練習しといて損はないと思うので、まあ、俺はオンにしといて一応練習はしとくけど、多分基本的にはシュート1回押しボタンでやっていくと思いますね。ちょっとここは一回押しじゃ入らなそうだけど、タイミングフィニッシュパーフェクトいけたら入るんじゃねえのみたいな、そんな時にタイミングフィニッシュを使いたいなと思いますね。これのね、使い分けができるっていうのがめちゃくちゃいいなと思って、まあ、強制じゃないっていうことだよね、要するに。まあ、あれだよね、必殺技感覚で打てるっていうのが、タイミングフィニッシュのいいところなのかなって思いましたね。だからあれだよね、対人戦とかでさ、まあ、大体みんなタイミングフィニッシュオンにすると思うんだけど、だからこれでシュートめっちゃ上手い人とか、他の人とのなんかそのスキルの差っていうのが生まれるんじゃないかなと思いますね。それではちょっと試合で1回押しのシュートと、タイミングフィニッシュ、タイミングがいい時のシュートの違いをちょっと見ていきましょう。それではちょっとロナウドを使って、まず1回押しシュート、こちらの方やっていきたいと思います。いきますよ。はい、全然これでも従来通りいつもの感覚のなんかシュートって感じだね。で、これゴール決めてすぐ飛ばすことができるね。 L1 と R1 押す、そうするとすぐここに飛ばすことができます。これめちゃくちゃおすすめですね。対人戦とかで、もう俺速攻飛ばしたい派なんで、セレブレーションとかいつもしない派なんで、やっぱあれできんの嬉しいね。すぐ飛ばしてもすぐ始めたいから。それじゃあ次はボタン2回押しでシュート打ってみようか。どんな違いがあるのか。行くぜ行くぜ行くぜ、おら、おーやばいね今の。シュートのね、なんか弾道が明らか違うんだよね、1回押しとは。早い気がする。入る確率も高いんじゃないかな。まあ、やっぱりね、サッカーっていうのはね、得点を決めて勝利するっていうことなんで、まあ、ああいうタイミングフィニッシュを極めることによってね、やっぱ得点に入る確率っていうのがね、上がる可能性があるので、やっぱそういうので、ちょっとライバルと差をつける、っていう感じだね。タイミングフィニッシュは一応練習しといたがやっぱいいね。俺は絶対練習しておきます。それでは次は、FIFA 19のシュートの種類を、紹介していきます。ちょっとコマンドの方がね変わったので、ちょっとね分かってない人が結構いると思うので、そちらの方を紹介していきます。まず普通のシュートは四角ボタンを押すだけでしょ。で、次、コントロールシュート、ちょっと高精度シュート、少しカーブかけて、打つような感じのシュート、これは R1 押しながらこうです。入った入っちゃった。まあ、相手これビギナーだからね、ちょっと弱いです、弱いんでね、入りやすくなってます。それじゃあ次はフレアシュート、 L に押しながらシュート、オッケー。これもね、健在ですね。フレアシュートの方も。それでは次は前作猛威を振るった低弾道シュートです。はい、こちらやり方は L1 と R1 押しながらシュートボタンですね。
そしてループシュートですね。これ入んなかったけど、ループシュートは L1 をしながらシュートボタンです。やばすぎ。それでは次はちょっと今作めちゃくちゃ強いんじゃねえかと俺が思っているスキルについて解説していきたいと思います。多分これ別にねスキルムーブない選手もできるんじゃないかな、ちょっとわかんないけど、キックフェイント、今まで10代こうキックフェイント、これね、その四角を押して四角、はい、四角×四角×か丸×ってこういうね、まあ、これもちょっと変わったんだけど、キックフェイントもこれにプラス L1 を押してください。 L1 を押して、はい、これシュン、これスピードが一気に上がるのシュンっつって、これを駆使するとめっちゃファンっつっていけるんだよ。これ多分今作ねやばいと思うよ、めっちゃ強いと思う。はい、まあ、読みやすい感じはするけど、これちょっとねえぐいんじゃないかなと思う。簡単だし誰でもできるし、 L1 をしながら、間違えた、ちょチアゴシューバーとかでやってみようか。チアゴシューバーできんのか、果たして。はい、できるね。あー、もうディフェンダーができるってことはこれ全員できるわ。この使うねタイミングとかはこれは自分で体験版でねちょっと練習してみてください。でも簡単ではめちゃくちゃ、ほいほい、あ、ミスった。たまにこうミスっちゃうけど、まあ、これは練習すれば精度良くなるんじゃないか。この技の名前ね、ちょっと何か分かんないんだけど、とりあえず俺が名前を付けるとすれば、超スピードキックフェイント。超スピードキックフェイント。OK。ぜひ皆さん使ってみてください。それではね、次紹介するスキルはダブルタッチですね。こちらもやり方すごくシンプルで簡単です。まず L1 を押しながらネイマールが前向いてますね、今。右スティックを選手から見て、右左、どっちかに倒します。で、ホールド、そのまま倒しとく。はい、で、ネイマールから見て右にやったらこっちですね。で、左にやったらこっち。だからちょっと使い方としてはこうガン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 いって、はい、ゴンゴンっていってこれで抜くみたいな、はい、ここでガンガンって抜くみたいな、そういうことができるようになりましたね。これめちゃくちゃ簡単、まあ、スキル4以上だけど、スキル4以上の選手だったら誰でもできる。ほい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 、あ、こういうね組み合わせすることもできるしね、こういう風にスキルムーブを、これも覚えとくと結構便利かもしれない。シンプルにちょっとこういうのできるようになったのかなりね嬉しいよね。ほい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 、まあ、これめっちゃいいね。ぜひ皆さんこのダブルタッチ使ってみてください。それでは次のスキルを紹介していきます。これはねちょっとね使いどころ若干難しいかもしれないけど、まあ、覚えとくと、まあ、割といいかもっていう。今回このね R3 これを押すとこういう風に上に上げることができるようになって、なんかリフティングができるようになったんだよね。でこのままドリブルもこういう風にできるようになったんですけど、まあ、ちょっと正直これは使いづらいんじゃないかなって俺は思ってて、ちょっと待って戻しちゃったよ。はいはい、来た。でこれの組み合わせる使い方があって、いきますよ、これでこうやっていって、はい、ポンでこっち上げてポンって打つ、これがもしかしたらめちゃくちゃ強いんじゃないかなって思ってます。これでもスキルないで使えるんだろう、 4以上なのかな、4以上で使えるかもしれない。ちょっとねこのリプレイで見ていきましょう。まずポンいって、はい、左にボールロールして、そして左足で右に前にポンって上げて、でこういうシュートを打つと。でこれやり方としては、右スティックで左に倒してここでボールロールをします。その後速攻、R3 押し込みポンつって、右スティックでボールロールして R3 押して、左スティックはちょっと右方向をして、それでシュートすぐポンと打つ。これ別にタイミングフィニッシュしなくていいです、普通に1回押しで、でこのこれぐらいのシュート放ってるんでね。今作がねちょっとこういった感じのものがね猛威を振るんじゃないかなって思ってます。これでも結構いきなりね対人戦で敵とかにやられたらねびっくりしちゃって何もできなくなっちゃって、そのままシュート入っちゃうドーンみたいなね。まあこれちょっと逆バージョンもねできるので、ぜひ皆さんちょっとチャレンジしてみてください、こちらの方。まあこれは正直ね結構ね使いどころちょっと難しいかなとは思いますけど、まあ、使えたら使えたでめちゃめちゃ不意打ちねできるしいいんじゃないかなと思います。はい、ってことなので今回はちょっとタイミングフィニッシュについてと今作強いスキルムーブの方を紹介していったんですけど、ちょっとまずねタイミングフィニッシュの方まとめると、まずタイミングフィニッシュはオンオフどっちがいいか、オンの方がいいです。そして基本的には従来通りシュートボタン1回押しで、OK です。まあ、それでシュートボタン2回押しはちょっとここだなっていうのは試合中にね自分で見極めて、タイミングフィニッシュのその効果をね使うっていうのが一番使い方的にはいいんじゃないかなと思います。まあ、ちょっと必殺技みたいな感じで使ってください。まあ、とりあえず FIFA がね上手くなりたいならタイミングフィニッシュは極めといた方がいいかなと
思いますね。俺はだからちょっと練習します。はい、ってことなんでね、まだちょっと製品版は出てませんけど、体験版の方でちょっとやり込んで、もう FIFA19 の発売にね備えてちょっと練習していこうかなと思います。皆さんもちょっと一緒に頑張りましょう。それではここまでご視聴ありがとうございます。この動画が良かったと思ったらグッドボタン、まあ、チャンネル登録した方ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。グッバイ、さよなら、バイオリー。